ロコエスパルスプレゼンツオフトーク選手の本音。あれ武田信玄クマちゃんみたいな。もう本気何言ってるか分かんない人も具はあの玉ねぎです。玉ねぎ。今回は帰ってきたタフガイ富士宮市出身の吉田豊選手、きらめくゲームメイク静岡市出身の鳴岡光選手、チームを牽引するボランチ浜松市出身の竹内涼選手、聞き手はレジェンド高木純平広報部長です。県内西部中部東部生まれの3選手で地元トークを繰り広げます。移籍してわかる地元の良さ、エスパルスの良さ、選手の本音に迫ります。さっき話に出たけど山梨ある甲府にいましたよね、うん、はい、要はサッカー界でいうとそういったものって移籍って言われるじゃないですか。それ皆さんこう経験してきてますよね、それを、まあ、僕自身も経験したんですけど、はいはいはい、そこのじゃあ今度はトークテーマに移りたいんですけど、ね、はい、移籍に関するトーク、僕は清水から札幌、山形、東京ヴェルディと移籍しました、うんうん、で僕が感じたそのこと、うん、清水を出て初めて感じたことはこう戻ってきたこのお茶の美味しさ、もう異次元。もうよそのね、よく関東とか行くとよくお茶が出てくるとね、ほうじ茶なんですよ基本。だから静岡は緑のお茶なんですよね、本当に緑茶が出てくる。だからそこにこう改めて感じる、これがね静岡に戻ってきて初めて出て感じたことなんですよね。そういったことをちょっとお聞きしていきたいなと思うんですけど、まあ吉田選手、サッカー以外というかその町、静岡っていう町でやっぱ感じたのは、まあ別に甲府がどうかっていうことじゃなくて、すごい良さを感じたのはやっぱご飯が美味しい。海のね、刺身だとか。あ、海の幸とかが美味しいってこと？そう。とか、まあお肉ももちろん美味しいのありますけど、そのご飯、まあお水もそうですけど、はすごいちょっと感じたかなっていうのはありますね。シンプルに。シンプルに。はい。どうですか？離れてみて感じる静岡。まあ、圧倒的に声をかけられる回数が静岡多いなと思います。プライベートでね。そうですそうです。ああ鳴岡選手ですかみたいな。そうですそうです。応援してますみたいな。ああ、それは結構感じるかもな。どうですか？この顔っすよ。ほぼないでしょ。いやでも諸バレでしょ。武田信玄ですか？いや違います。クロちゃんですか？クロちゃんですじゃないんですよ。ありがとうございます。ありがとうございます。わわわわーまでつけますよ。そう、そこまで、2回目そこまで言ってほしいですね。竹内選手どうですか？そこのなかなかこうゲラバンツ北九州っていうサッカーチームがあるっていうのがこう全然浸透してない、もうどこ行ってもあまり興味を持たれない、試合にもちろん来る人数もものすごく少ない、この清水に比べたら、注目度っていうのはやっぱり雲泥の差がありましたね。やっぱ静岡帰ってきたら声をかけられる回数っていうのはやっぱり全然違う。はい、竹も、ね、まあ、あんまないな、その感じ。いや僕はめちゃめちゃあります。竹もすぐバレるでしょ、やっぱ濃いめの顔、濃いめの顔ね。でやっぱ、スーパーでもそうですし。スーパーもうスーパーが一番スーパーでめっちゃ声かけられる。スーパーマーケット一番多いです。買い物させよみたいな。買い物こうやってる時カゴ持ってこうやってる時に、あ、なるほどね。応援します、頑張ってください、頑張りますって言うんですけど、ちょっと恥ずかしいですね。いいですね。買ってるもの見られないように。あの人あれ買ってるみたいな。恥ずかしいんですよあれ。まあでも嬉しいですけどね、めちゃめちゃ嬉しいですね。そうですね、かけられるのね。まあ移籍の話ですけど、移籍したらまず環境が変わる、全て変わるじゃないですか。そうですね、住むとこも練習場も全て変わる、だそこに慣れるために、要は適応しなきゃいけないから、やったことってあります？やっぱ一番は引っ越しをして、そのご近所さん、ご近所さん、ご近所、ね、ご近所挨拶する時に、そう、まあするじゃないですか。ね、しますします、誰しもが。しますします、ね、ちょっと大げさにじゃないですけど、やっぱサッカー選手っていうところで話をこう
できるようにちょっと外でボール蹴ったりとか。あ、持ってくの？違う子供とね。あ、はい、でこうちょっとあれどっかで見たことあるんじゃないの？あれ武田信玄クマちゃんみたいな。いやいやもう自分で言っちゃってるじゃん。次いきますけど、はい、どうですか鳴子選手は。そうですね、あの最初の1週間ぐらいはあの絶対に人とご飯に行きます。あの会話をするとか、はい、コミュニケーションのためにね、一人では絶対食べないようにしてました、うん、あなるほどなるほど、はい、まあ溶け込むためには重要ですよね。竹内さんいかがどうですか、適応するためにやったこと意識したこと。まずはその土地をやっぱ知りたいなっていうのはもう初めてだったんで、静岡県を出るの。あ、そうだね、うん、ああ方言とかね、はあ、すごい向こうは強いじゃないですか、言ってることがわからない。お店のその飲食店のお店のおじいさんとかおばあさんと会話しても、うん、もう本当に何言ってるかわかんない人もいるんですよ。いやちょっと英語かみたいな。それはないです、それは俺九州出身ですから。でもそのぐらいだったんです最初、はい、本当に聞いて聞いてると、はい、本当に日本語じゃないんじゃないかって。デタンなんとかちって言われて、出たんって言って聞いたことないけど。いやこれ北九州の。あ、そうなの。出たん、あのめっちゃものすごくって意味なんですけど。あ、そうなの。びっくり。まあ鳴子選手はエスパルスを出て感じたことってありました、はい、そうですね、圧倒的に記者の数が多い。あ、メディアさんですね。メディアの、はい、うん、もう練習後とかの、 あの、ね、メディアさんの数は本当に多くて、なんか番記者っていう、ね、方々もいらっしゃいますし、はい、そういうのはあの他の、まあ、行ったチームに比べ、まあ、比べるのはあんまり良くないと思うんですけど、そこは多いなと思います。竹内選手はどうですか、出て感じたこと。クラブの環境面はもう全く、僕が行った時に北九州、ね、もちろんクラブハウスはないですし、うん、治療器具なんかもそう全然違うよね。そこはもう僕らは超音波機一つしかなかったんで、うん、あれ清水何台あったっけ今エスパルスは。超音波3台4台超音波だけだと3、4台ぐらいあるじゃないですか、ね、3台ぐらいあるじゃないですか。その他にもたくさんありますしね、うんうん、そこはやっぱこう感じるよね。俺も感じたな、そこの2つは。じゃあ逆に、うん、吉田選手どうなんですか。まあ、ちょっと竹の、その話にちょっと似てるんですけど、まあ、逆にだから甲府はそれこそクラブハウスもなくて、うん、もう練習場も転々とするし、シャワーも公園の水浴びたりとか、本当そのレベルだったんですよ。で、寮に帰っても洗濯は自分だし、あ、だから清水来た時はこんなでっかいお風呂があって、こんなってもっとだよ、うん、もっとだよ、うん、分かってます。でっかいお風呂があって、で水ね、交代浴できるとか水風呂があったりとか、はい、サウナまでついて ありますね。そうで冷蔵庫開ければバナナも置いてあって、それは、まあ、そね、お食でできるとかね。牛乳もありますよね。牛乳もあるし、うん、まあ、で、靴下はここ、練習着はここ、タオルはここって、うん、もう全部洗濯のおばちゃんが全部やってくれて、ね、えっと思って、はあ、それにもうびっくりして、うん、今までは自分でやってきたことを全部やってくださってる人がいるっていうのにもう感激しちゃって、うん、それその環境の変化っていうのはものすごかったですね、うん、びっくりしました本当に、うん、はい、それ多分ね、みんな多分同じ感覚が、うん、俺もそう思ったし、うん、やっぱこう当たり前が当たり前じゃなかったっていうことを知れるっていうのはすごく大きかったと思わないですか、どうですか2人は。思いますね。で清水だって俺もそうだけど、ジュニアユース、はい、ユースから育ってトップチームに上がって、その環境が当たり前だったことが初めてこう当たり前じゃなかったって気づくことってすごく大きな影響感覚だなと思ったんですけど、もうすごくどうですかそこら辺は。そうですね、まあ、今豊くんが言ったのは、まあ、自分もそうでしたし、まあ、ジュニアユースの頃でもね、牛乳をジュニアユースでもらったりとか、うん、グリコさんから何か提供品が来たりとか、うん、そういうのはまああったし、なんならね、うん、プーマさんからスパイクが年何足とか、そういうのもあったし、うん、で今考えたらもうそれは絶対にないし、うん、すごいことだったなと思います、うん、竹内選手はどうですか。
そうですね、いやまあ僕本当に北九州、うん、部活の延長ぐらいの環境だったので本当に全部自分だったので、だからエスパルスに一発目に入ったじゃないですか高卒から、そこにこう北九州になった環境まず慣れることって大変でした、やっぱり。でもこれがもともと当たり前だったよなっていうのを思い出したんで、あの北九州の時の環境が、なのでなんかそこでより自分で大人になりましたけど、より自分でやるようにするところはやるようになりましたし、もちろんケアもそうですし、あの身の回りのことだったりっていうのは自分でできる範囲のことは必ずやるっていうのは身についたなと思いますね。その時にやっぱずっといたらないがしろになってた部分かもしれないし、こんな清水にいたら、はい、もう当たり前でしょ、でしょみたいな感覚ですね。やっぱこう外に出ることによってこう人としてというか、それはサッカー選手としても人間としてもこう成長できたなという感覚は皆さんあるということですね、間違いないです、まあ、それって若い頃から経験した方がいいっていう感じですかと思いますね。やっぱ若い頃にまあこう、まあ、たまたま僕はそういった環境だったんで、あのもちろん他のそういった世界を知らなかったんで、これそれが当たり前だと思ってましたけど、やっぱこうやって清水にあの移籍させてもらった時に、えこんな世界があるんだと、で逆にだからこそ自分はもっと頑張んなきゃいけないとか、その反発心というかそういうところにこう芽生えましたね。だから今まで自分でやってたそのエネルギーを逆にピッチの上で使わなきゃいけないっていうか、結果として出さなきゃいけないとか、あのやってくれてる人がいるっていうことに感謝をすごい持つようになりましたね。まあ、鳴川選手もね山口行かれて戻ってきましたけど、そういった部分ってのは大きいですか？だいぶ大きいですね。もう、まあ、山口もね洗濯物とかは若手の仕事だったので、朝早く来て、まあ、洗濯したやつをこう干したりとか、あ練習着、そうです、練習着とか干したり、あとはまあその日使うタオルとかだったりをもう先輩たちのロッカーにこう置いていくような仕事を改めて向こうに行ってやったので、それこれだなと思って今までやってたのは、で、まあ、そこで改めて、まあ、さっきも言いましたけど感じて、でこっちに帰ってきて感謝して、もうしっかり、まあ、脱いだものはしっかり表にして出すとか、なるほど、それ当たり前のことをしっかりやるようにはなりましたね、年下の光から学ぶこともあるし、年上の豊くんからいろんなクラブでやってきた豊くんから学ぶこともあるし、そう、ね、まあ、エスパルスとしての伝統だったりっていうのも大事ですけど、より新しくいいものをどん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 作っていくってことも大事だと思うんで、その2つ継承することと新しくよりいいものを入れるっていうのを意識しながら自分自身行動しているつもりではいます。いい話聞きましたねそのタイミングで9時に行きます。行きましょう行きましょう、9時に行きたいと思います。皆さん9時にトーク移りますよ。いいですか？はい、来ました。